デスク周りのデバイスなどがほとんど決まってきたので、ご紹介できればと思います。皆さんの参考になれば嬉しいです。PC は HP のオーメン35リットルモデルを使用しています。アプリでファンの色を変更することができます。結構細かく設定できるのもすごくいい点だと思っています。グラデーションとかにしてゲーミング感を出したりすることも可能ですし、自分好みの色を見つけるのも楽しみの一つかなと思います。液晶画面も自分の好みに変更することができます。PC の上にはガチャガチャで出たぬいぐるみやライトなど時計を置いています。PC の上部は、ファンになっているのでシートを引いてホコリが入らないようにしています。なるべく通気性はいいようにファン用のものを使っています。モニターはデュアルモニターにしています。メインモニターがグリーンハウスさんの 23.5 インチ。モバイルモニターはちょっと名前のわからない会社のものを利用しています。どちらも Amazon で購入しました。気になる方は概要欄をご覧ください。グリーンハウスさんのモニターは縁まで白いのでホワイト環境にとってもぴったりなものとなっております。ただヘルツが165になっているので FPS をやられる方にはちょっと向いてないかもしれないです。モバイルモニターは色と価格で選びました。デュアルモニター環境にしたくてモバイルモニターにしています。モバイルモニターのスタンドは 3COINS で購入した iPad 用のスタンドを使用しています。クリアなのでお気に入りです。モニターの裏にはスイッチとタイマー、スピーカーを置いています。このモニタースタンドはなかなかこのサイズがないものなのでとてもお気に入りです。モニターライトはグアンティスのものを利用しています。遠隔でリモコンがありまして、リモコンで明るさだったりだとか温かみっていうところを調整することができます。また背面のライトのつけたりだとか消したりっていうところもできるのですごく便利で安いのに便利だなと思っております。マイクはハイパー X のものを利用しています。この音声もこのマイクを使って録音しています。私は VC でしかマイクを使っていないので特に不便はしていないです。この白とシルバーの基調がホワイト環境にすごく合っているので重宝しています。マイクのオンオフもタッチで切り替えられるのですごく便利です。マイクアームは無名のものですが可動域も広くてホワイトなのでお気に入りです。マウスはパルサーのものを利用しています。以前動画で紹介した時と変わっていないです。軽量なので手首に負担を感じておりません。私は手が大きいのでこのくらいがちょうどいいなと思ってます。パッドはレイザーのものを利用しています。ちょっと使用感がすごいので近くでお見せできないです。キーボードのケーブルはコイルケーブルを利用しています。重りのついたものを使用していてずれないようにしています。キーボードはメインで利用しているのが ATK68 というものです。ライティングやアルミのフォルムだったりだとか打鍵感というところがとてもお気に入りで使用しています。打鍵音はこんな感じです。打鍵音は人によるとは思うんですけど私は結構鳴っている方だなと思っています。だけど音だったりだとか打鍵感が好きっていうのと、ファンクションキーをあんまり使うことがないので
メインでこちらを使用しています。リストレストはアタックシャークさんのものを利用しています。この透明とシルバーの感じが私はお気に入りです。正直硬いので負担がなくなっているかどうかの実感はちょっと分かりづらいんですけど、リストレストがあった方がやっぱり負担自体はなくなっているなっていうのは実感しています。本当に負担をなくしたいのであればクッション型のものを利用した方がいいと思います。文字をたくさん打ちたい時やファンクションキーを使いたい時はレーザーのものを利用しています。リストレストもクッション型のものを使用しています。手首にふかふかなものがある時の安心感はやっぱりいいです。他のデバイスとしてはエルガトのストリームデックを使用しています。主に使用先としては Discord の VC のオンオフだったりだとか、あとは FF14 でジョブチェンジするときに使用したりしています。これ一つ押すだけで YouTube を開いたりだとか X を開いたりするのも簡単なのでよく使っています。デスク横には IKEA の有効ボードをデスクに設置しています。キーボードや雑多なものを飾っていて、ヘッドホンもここにあります。ヘッドホンはスティールシリーズのワイヤレスゲーミングヘッドセットになっています。PC やゲーム機にはワイヤレスドングルがあるのでそちらで接続して、スマートフォンなどには Bluetooth で同時接続することができます。スイッチとかで、ボイスチャットしながらやりたいっていう時とかに有効かなと思っています。マイクもついているので、マイク自体を購入しなくても一応ボイスチャットはこちらのヘッドフォンだけで可能になっています。肌に触れる部分が布製となっているので化粧とかをしていて汚れてしまっても洗えるっていうところがいいなと思っています。デバイスではないのですがおすすめのアプリをご紹介したいと思います。私が使っているのは Steel Series GG というアプリでして、音の出力の際に調整してくれるものとなっておりますと、いろんなゲームに対応した音を出してくれます。 FF14 で今は設定しているんですけど、たまにやる Apex だったりだとか FF14 を主にやっているのでそちらでの感想になると明確に違う部分で言えば足音がよく聞こえるようになったりします。あとは環境音だったりだとかマウントが後ろから来る音だったりっていうところがよく聞こえてるなと私は思います。 VC してたり Discord をつなげたり、あとは YouTube を見てたりって全部を開いてる時にどれを音を大きくしたいかっていう調整とかもできたりするので、そこも非常に私は便利だなと思って使っています。デスク周りの紹介としては最後になりますが、私は IKEA のデスクに取り付けられる棚を利用しています。こちらには手帳やペンなどすぐ手の届く場所に置いておきたいものを置いております。以上がデスク周りのご紹介でした。参考になりましたでしょうか？